はい、こんばんはです。今日はですね、久しぶりに赤羽フロンティア週末情報というのをね、撮ってみたいと思います。いやー、久しぶりですね。この手の動画はあれですね、私の顔が出ないんで、これね、皆さん安心して見られますね、これね。さあ、ということでね、まあ行ってみましょう。新製品って何かあったんだっけみたいな。何これ、急にカスタムグリップ、カスタム。アウターグリップ、バレル交換。なるほど。実物グリップついてんだな、これ。ホームかな。こんなの売ってんですね。1クッパですって。現品限り。イングラム再販になったんですけど、ちょっと早速あれじゃないの、まあ、ちょっと後に撮っとこうかな。はい、マウントベースがね、またやってきたんですよ。前回緑はね、すごい売れたんでね、今回も注文してみました。果たしてどうでしょうか。でね、今ね、これね、組み込んだ商品もね、販売してんすよね。ね、これ36,800円。まあ、達者金額になってるんですけどね、これね、要するにね。この全色揃ってるはずなんだよな。こんな感じで売っていて、グラマス BB 弾。ね、そろそろ本体が近いんで、あれですね。お、プレート練習タイマーがだいぶ減っているぞ。シルエットターゲットやってまいりました。これも隠れたヒット作。はい、こんな感じになっておりますね。エコイルバッファーまだ大丈夫かな。うん、はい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 。さあ、ある意味今週の目玉でしょうか。実はね、赤羽フロンティアさんはですね、6月8日に誕生日っていうパターンなんですね。いわゆる創業の日なんですよ。1991年なんで、28年、やってるんですけどね。29年目になるの？これ、執念と、あれが俺、未だにもう50になってよく分かってないという。ねえ。はい。そんで、ささやかですけど、ちょっと特化品を用意させていただきました。これね、別に今日明日とかってわけじゃなくて、在庫は、予定のね、在庫が続く限り、この金額で売ろうと思っております。で、ちょっとややこしいんだけど、もともと特化になってんのね、M40。それから、P99 ですね。で、デトニクス。ここら辺はね、通販でやってるんですけど、ちょっとね、この、来店、現金特化というふうに、銘打って、要するにお店で現金でお願いしますという特化品がちょっと並んでおります。マルイのレシーライフル、次世代電動ガンね。からマルゼンの M1100 ガスブローバックショットガン。そしてこれ目玉じゃないの、870ブルドック。そしてね、早速イングラム出ておりますよ、これ特化品で。P99 コンパクト、それから PPK ですね。マルゼンさんの商品が多いんですけどね。まあ、ちょっとね、手軽にというか、在庫あるやつをちょっと安く売らさせていただいております。ということで、もう早速ね、販売してますんでね、ぜひですね、お買いにいただいて、お買いに来ていただいたらなと思ったりもしております。おい。さあ、あとは普通、いつも通り。酒井さんの、あれなんかも出てんのかな。あ、目がやっぱ乾きますね、どうやってもね。1100ウッド、やっぱ来てねえな、これ。昨日はまだだもんな。そっか、1100ウッドも特化になるはずなんだよな。まあいいや。あ、そっか。まあいいや。まあいいやばっか。あ、これここに持ってきたんだ。ねえ、これ残っちゃったね。
ですんで、マック酒井さんのね、ちょっとね、私ね、入院してた間ね、酒井さんのレビューが2週間飛んでるのね。ですんでね、増えてないんですけど、ここら辺のが残ってますね、まだね。じゃん、XM1 なのかな、E2。そして、アレスの、これ重いやつだな。カラステア。870なんつうのもありますよ。な感じでしょうかね。で、これもね、特価になってます。まあ、海外品なんでね、値段微妙かもしれないですけど。こんな感じですか？そうね、なくなっちゃったね、スコープも。あれもなくなっちゃったのか、また。もうそろそろね、またね、来るんじゃないかと思うんですけどね。予想になっちゃってるけど、3倍、10倍かけるね。42でしたっけ？サイドフォーカスのやつ。あとね、ちょっとね、今ね、新しいショートスコープっていうのをね、実は注文してて、結構ね、試作で見せてもらったやつはね、割と良かったんですよね。ちょっと楽しみにしててくださいね。はい、こんな感じに並んでおりますね。ああ、目が乾く。この隠れた特価品。マウントリングね。こんなの980円で売ってたりしますからね。ぜひ買い物ついでに、あ、これいいな、みたいな、あったらよろしくお願いします、と。いうことで、お店の方はですね、まあ毎回同じですけど、午前11時からね、午後9時まで、営業しておりますんでね。お、コンバットマガジンがまだ2冊残ってるな。私出てんすよ、俺ね、今月号。はい、こんな感じで、さすがに今月売れたかな、コンバットマガジン。こんなとこですかね。ということで、ちょっと久しぶりにね、週末情報なんていうものを撮ってみました。あと何かあったかな。6月、そうですね、そんなとこですか。はい、ということで、本日も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。